よし、今日は代々木公園に行ってます。6月1日から、オーダーフィールドも、開場してるってことなんで、明日5000の TT やるんで、まあ、それの調整練習として今日オーダーフィールドで1000本やろうかなと思います。どうだろう、人多いのかな。久しぶり の, あのトラックとポイント練習、スピード練習なんで、怪我だけは気をつけてやっていこうかなと思います。懐かしいオーダーフィールド、ゲートが元の位置に戻ってる。前まではあっちの方だったんですよね。こっち戻ってるね、よかった。勝手がいいんですよね、こっちの方が。あ、でも更衣室も綺麗になってんのかな、これ。更衣室はでも使えないんで、更衣室は使えないんで、あれですね。いやー、競技場久しぶりですね。懐かしい。時刻今5時なんですけど、ほとんど人がいなくて。いいですね、使いやすそう。まあ、多分今日平日なんで、まあ、僕は今日仕事が早上がりだったんで、早く来れたんで、ちょっと終えてちょっと帰りましょう。いや懐かしいな、この感じ。めっちゃなんかね、新鮮。すごいなんか楽しみなのと、あれですね、久しぶりのスピード練でちょっと億劫になってるというか、まあ、ちゃちゃっとやっていこう。で、今日はこちらランテージの、最近お気に入りのランテージの靴下ですね。僕結構ね、5本指が好きなんで、5本指じゃないと正直履けないって感じですね。あれ、そういえばあれが来てないな、発送まだ終わってないのかな。糸井 X さんの靴下、そういえばまだ来てなかったな。Amazon の注文履歴ちょっと見ないとな。結構靴下にはねこだわるんで、なんかいろんな靴下を履いて、ランニングソックスマイスターとかね、いろんな靴下で比較してみるのも面白いかもしれないですね。あんまり靴下にこだわるっていう人いないかもしれないんですけど、僕は靴下は結構こだわり強いんで。アップ行ってくるか。じゃあ練習頑張ってきます。よし、アップ終わり。これから1000歩行きます。アップの感じは別に悪くはないんですけど、その後今ダッシュ入れたんですよ。そのダッシュ、100ダッシュが全然スピードのキレがなくて、走れる、そのスピードを乗せた時に走れるかどうかってとこですよね。今日はマトゥンボ履いてきます。設定はどうしようかな、60、70、1周 400m を70でやっていこうかなと思います。70でやってラスト400でペース上げれれば、ペース上げる感じでいきたいなと。だから設定ペースとしては2分52ぐらいでゴールできればいいかなって感じですね。まあ、久しぶりの、練習スピード練なんで、初動からこうねガンガンやっちゃうと足壊しちゃうかもしれないんで、少しずつなんか慣らしていくようなやっていこうかなと思います。ハムストが重いですね。やっぱこの3ヶ月スピードを出す練習してないんで、スピードを出すためにハムストって必要不可欠なんですよね。なんでそのハムストが結構筋力が衰えてる感じがします。少しペース上げただけでめちゃくちゃ乳酸がたまる
感じがするんでダメだな。まあここからね少しずつ練習強度上げていきたいなと思うんですけど、明日が不安だ。でまあその後に200を2本行きました。200も一応どっちも設定30でやって30を切ったんですけど、やっぱいまいちねスピードが乗れてる感じがしなくて、まあ、練習始めはこんなもんでしょうって感じで、まあ、この後ダウン行って終わりにしようかなと思います。一応今日朝ねスピンバイク30分とジョギング10キロやったんで、まあ、トータルで言うと16、7キロは走ってて、16、7キロプラススピンバイクなんで、まあ運動量的にはまあまあ高い方かなと思います。うん、まあ、そんな感じでいただきます。あー練習お疲れ様です。本日はキュウリの浅漬け、ぬか漬けですね。ぬか漬け、ご飯はもうサクッと先に食べちゃいました。なんかいろいろと原料について調べたりしてたんですけど、まあ、今日昨日までは昨日のメニューとほぼ一緒ですね。もやしの鶏肉ナムルっていうんですかね、マヨネーズ和えっていうのかなを食べて、で夜のデザートに昨日と同じプリン食べて、朝昼も一緒の食事ですね。あ違うのはあれか、1点昼にサラダチキンを食べたんで、それがサラダチキンを食べて代わりにさつま揚げを抜いたので、まあ、そこだけが違うからタンパク質が多めになって糖質が少なめになるみたいな感じです。まあほぼ一緒で、体重が 53.5 キロでした。なんで0.3 キロ減かな、昨日前回より 0.3 キロ減ですね。まあ減ってはいるって感じかな。思ったよりなんかあんまり減ない。まあそんなもんですよね多分体重って。まあね楽しく減量生活ということで、でコメントすごいね皆さんコメントいっぱいいただいてありがとうございます。でもう本当にありがたいんですけど、お酒をやめたら痩せるとか、甘味をタンパク質に変えたら痩せるっていうコメントもいただいてるんですけど、まあ、僕もそれは重々承知でございます。まあそのまあそれは抜いたら痩せると思います。ただ僕はその痩せたいは痩せたいんですけど、正直それ抜いちゃうとなんか楽しくないから、なんかそれを抜かずに痩せれる方法を考えてて、まああれですよね、その取るエネルギーの中で、取るカロリーの中で結局何を減らすかっていうところですもんね。僕はどっちかというとそういうお酒とか甘味を抜くんだったら、朝昼食べるおにぎりを減らす方がすごく僕は楽にできます。だって夜のプリン抜いちゃったら次の日の仕事行きたくないですもん。それだけなんだろう、そのプリンとかビールとかのエネルギーカロリーは数字以上に僕の生活における必要な食事になってるんで、まあ、そこはちょっとすいません、まあ、減量1ヶ月で3キロ痩せたいとかめちゃくちゃなんかシリアスなこと言ってるから、皆さんそんなありがたいコメントいただいてるかもしれないんですけど、まあ、そこはなんか楽しくというか僕の中で抜けない部分なので、まあちょっとそこはお許しください、ご勘弁ください。甘味とお酒はちょっと一番抜けないところなのででその中でコメントでですねコメントいただきまして、糖質脂質タンパク質の割合が間違ってると思われますってことで、僕が糖質が半分で残りの半分を25-25で脂質とタンパク質で補うみたいな感じで最初お伝えした、動画で言ったんですけど、多分これが割合がちょっと間違ってるらしいんですよね。総カロリーの脂質が約20-30、タンパク質が10-15% ぐらいにするのが一般的らしいですね。だから糖質は半分以上取っていいのかなってことだよな。で結構ねこれもコメント多かったんですけど、タンパク質は自分の体重のグラム分の2倍以上は取るのは良くないらしいですね。腎臓に負荷がかかるらしいですね。でこちらの方が提案してくれてるのが、糖質をいっぱい取った方がいいのかな。タンパク質75、脂質45、糖質325くらいがいいっていう風に言われてるんですけど、どうなんだろう、糖質これ取りすぎじゃないのかな個人的には。あでもね結局ね、カロリーを制限するのは
まあ、代謝が落ちるから良くないっていう風にコメントもいただいたんですよね。まあ、一旦2000キロカロリーに収めてみたんですけど、まあ、今まではその僕の基礎代謝を反映させてないのを動画にしてたんですよね。なんだろう、一般男性が取っていいカロリーからちょこっと下げたところでカロリー制限してあげるともう痩せるだろうみたいな感じでやってたんですけど、意外と僕結構運動してる方なんで、それが結構大変なんですよね。大変というか意外とエネルギー不足感を感じてるます。なんで今回は僕の基礎代謝量を今回は調べてみて、そっから自分の必要なカロリーを一旦計算してみようかなと思います。で、この計算方法がまず最初に自分の女子棒体重 LBM っていうのをまず求めます。これが女子棒体重っていうのが、自分の体重から体脂肪量を引いたものが女子棒体重っていうらしいんですけど、まずここを求めようと思います。で、まずその体脂肪量の求め方が、体重に体脂肪率をかけてそこから100割るらしいんですけど、僕多分体脂肪はあれだったな、健康診断で測ったんですけど、その時が確か 10.9 とかそんぐらいだったんですよね。意外と体ブヨブヨしてて、だから体脂肪率が 10.9 なので、体重が 53.かける体脂肪 10.9、 これを100で割ると、で出た数字がこの数字なんで、この体重からこの数字を引いたものが女子棒体重っていうらしいんですよね。だからこれを体重を引くと、あらららら、ら引いた僕の女子棒体重っていうのがこの数字 47.6685kg ですね。で次に基礎代謝量を考えます。でこの基礎代謝量っていうのが、まあ、アスリート用らしいんですけど、この女子棒体重に 28.5 をかけるらしいですね。だから僕の基礎代謝量は 1358g ですね。にここに自分の身体活動レベルを掛け算することによって、その1日の消費エネルギー量が分かると。でこの身体活動レベルっていうのが、なんだろうな、この運動をしてる内容で変わるみたいですね。持久系なのか瞬発系なのか球技系なのか、まあ、その他の運動なのかっていうところで、で僕は持久系なので、オフ期と追い込み期で変わるみたいなんですけど、どうなんだろう、今オフ期になるのか、オフだよな、今オフトレーニング期、オフってないんだよな、通常練習かな。僕のマラソン持久系だと身体活動レベルのレベルはこの基礎代謝量にオフトレーニング期で 1.75 掛け算、通常の練習期だと 2.5 倍を掛け算するらしいんで、まあ、とりあえずオフ期でやってみるか。やってみると1日の消費エネルギー量はこれだね、 2377kcal、 これが僕の消費エネルギー量ですね。だからやっぱり意外と普通の人と変わんないのかな。まあ、でもこれがオフ期だから、だからこの2377を超えなければ毎日太ることはないということですよね。だから今までは2200から多少誤差差し引いて2000にして、だからあんまり変わんないのかな。あ、だからオフトレーニング期っていうのは全く練習しない時なのかな。通常練習期の 2.5 をかけてみるか、次1回。ちなみに通常練習期は3396kcal 取っていいのかな。そんな取っていいの？ 3000… 幅が広いな。オフトレーニング期は 2337kcal なのに対して通常練習期は3396まで取っていいのか、わかんねえな。まあざっくりその間を取るか。オフトレーニング期と通常練習期の間を取って計算すると2850kcal、 まあ、これが妥当かな。だからこう 2850kcal が僕の消費カロリーとします、とりあえず。だからここまでは取っても太んないカロリーかなと思うんですよね。なので、まあ、今後はこのカロリー以上は取らないようにすればいいという感じで、まあなんだろうな、いつも計算してるのは
ちょっとした部分、おにぎりの具材とかそういったところを計算してないんで、まあ、あとなんだろう、夜のもやしマヨあえとかのマヨネーズの部分とかそういうのを計算してないんで、その辺をもろもろを300キロカロリーとします。めんどくさいから計算するのが。となると2550キロカロリーまでは取っていいと。で2550っていうのが、完全にそこでプラマイゼロ、太る太らないの部分なんで、2550からじゃあ多少痩せるとして2200-300ぐらいで収めれば確実に、少しずつではあるけど痩せるという、そういう感じですね。でもうだから意外ともう少しだけ食べても平気という結論に至りました。まあ酔っててちょっと分かんなくなっちゃった。今日の話ちょっと酔ってて あんま伝わりづらいかもしれないんですけど、もうちょっと勉強してから出直そう。まあ、とりあえず多分2200-300までは食べても痩せる、僕だったらってところにたどり着きました。まあ、出会ってたらまた教えてください。ではまた明日。どうもランニング食堂です。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。これからも日々の練習、マラソンが楽しくなるような動画を投稿していきますので、チャンネル登録何卒よろしくお願いします。Twitter では普段のジョグや食事、趣味投稿してますので、概要欄からフォローのほどよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。